そう分かった。元気だった？俺がお前の何を聞くの？マジで言ってんのそれ？俺のセックスとどっちが好き？先生は私がずっと先生を誘惑していたと気づいていますか？びっくりした。すごく大事な話をしてくれてると思うからちゃんと言うんだけど。ひどい。それでも信じてみる気はある？